はい、こんにちは。マイクロビークルラボの代表の松尾です。私どもマイクロビークルラボ社では、こういった電気で動く自動車に使われるリチウムイオン電池の試作品あるいは実験車両を提供させていただいています。マイクロビークルといいますのは、こういった乗り物であったり、それから車椅子に乗った方、または電動バイク、そういった一人で動く、自由に動きたいという移動体のことを示しています。で、このような車であったり、それからこちらに示しています船とか、いろんなロボットとか、そういったところのバッテリーを開発の支援をさせていただいています。今回展示させていただいてますのは、リチウムイオン電池を制御するバッテリーマネジメントシステムと呼ばれる保護回路です。最初にこういった 80V 30Ah のシステムを作りまして、でこちらに示します、こういった保護回路でカクセルの電圧を監視します。で、上限電圧、下限電圧の監視、さらにはカクセルのばらつきをこちらの回路で検知し、平準化を行うことができます。こういったシステムはいろんなメーカーが出されてますけども、私どもの特徴といたしましては、上限電圧、下限電圧の識位置を変更することができます。これは次々と出てくる新しいリチウムイオン電池、新しい正極材料に対して対応できるように、その識位置を任意に設定することができています。で、今回はそのような開発を大阪府の EV 開発支援プロジェクトという補助金をいただきまして開発し、これらの電池を先ほど見ていただきました車に搭載して実証試験を行ってまいりました。そこで出た問題点、あるいはより使いやすい精度の高いシステムということで、こちらに示してますシステムを今回開発いたしました。こちらでは5直のリチウムイオン電池から120直という大きな電圧の回路まで、システムまで監視することができます。先ほどの保護回路という部分がこういう形になっておりますし、平準化をするシステム、あるいはカクセルの電圧を監視するシステムがこちらの中に入っています。で、こちらに示していますユニット、各ユニットが電池ユニットになります。こういったものを軽自動車であったり普通自動車であったり、あるいはスマートグリッドのシステムに使っていただいて、それらに対応する保護回路ということで今回開発をし展示させていただきました。この特徴として、やはりノイズを除去すると、高電圧になってきますとセルに対するノイズ、あるいはインバーターからのノイズということが問題になってきますので、そういった点を改善しております。また先ほども申しましたように、いろんな正極材料に対応できる電池の識位置を任意設定できるということ、あるいは平準化をマニュアルで行うことによって、実際自分たちの開発した電池がどれぐらいのばらつきがあるか、あるいはどのような条件で動かすとばらつきがより多く発生するのか、そういったところを開発で見ていただこうと思って今回展示しております。で、こちらに示しますこの小さな保護回路は、これらの保護回路を凝縮して非常にコンパクトにまとめたものです。これは14直専用として作ってありますけれども、最大24直列まで対応可能です。このシステムは電動バイクであったり大型のロボットであったり、消費電力を極力小さくして作っております。それ以外にこちらに示しますのはリチウムイオン電池疑似電源発生装置、これはこういった保護回路をチェックするときに、あらかじめこちらから電圧を指定して動作確認を行うためのジグとして、テストジグとして作りました。こういったものも今回展示させていただいています。マイクロビークルラボ社は皆様の電池開発、あるいは乗り物やスマートグリッドの開発に貢献させていただきたいと思っております。よろしくお願いします。